方様の熱き教え、今こそ。時は戦国、貝の血を、民を、契約でなく金よ響け、我らは誇り高き最下手。お前はこの後、我らの強さを知るだろう。示してみせろ、虎の後詰めは真田幸村ってな。小鳥は静かに身を隠す。お前はどうだ。至る所に罠がありますな。こんな時こそ気合い、気合いだ。大将、少し落ち着いてみよう。そうしよう。数と能率の敗北、認めるわけにはいかない。やはり親方様のようには振る舞えるのか。待て大将、慰めなど期待するな。これ以上の難局、我らは乗り越えてきた。勝利に微笑まれたいか。無垢は嫌いではない。命がいらないなら触れるといい。どうした、我らは一騎打ちには付き合わない。真田健丈幸村、いざ先陣を切らん。これよりお前の命を一割削る。幸村様で至らぬ分は我らが補うまで。生き延びたければ我らと感化を交えぬことだ。お前の目的を聞いてみたくなった。近寄るな、離れるのだ。一気に突っ込め。俺様が援護する。牙を向け、貝の獣がいざなだれん。落ち着け、囲んでは同士討ちとなる。次はあの世にて相まみえようぞ。あんたが戦うだけなら何も心配しやしないさ。予測以上か。計画修正の準備を。サスケ、全軍に伝えよ。幸村ここにありと。合点。これよりお前の血潮を2割流す。無数の我ら相手にどこまで立ち向かえる。撤退するぞ、我らの任は果たした。我らに上手がいるようだ。大将君はここにあり、勇んで参られよ。
俺にはみんながついている。なんと心強いことか。血と火、我らには馴染みの匂い。真田の大将、部下への指示も忘れんなよ。うむ、ジャッケンですら勝てる気がしねえ。こんなところに隠れてやがった。不意打ちにより沈むなど虎の名が許さぬ。盾など無意味だ。それを証明してやれ。死にたくなかったら隊長のそばから離れるなよ。忠告しよう、一点突破なら最後の手段。油断はせぬ。この首も取らせはせぬ。惜しいな。お前は死を恐れるか。痛みに屈辱を恐れるか。切ってみろ。我らは何も恐れない。我らは誇り高き最下衆。これが我らの生き様だ。誰が何と言おうと貫け。それが誇り。赤鋼絶衆。我らは鋼、しなり、そして折れぬもの。戦いに生きる、その心や潔し。我らを脅かす意志、それはどんな意志。天に轟き、地にひらめく。どうした、ずいぶんと気合が入っているね。恐れよ、我らの弾丸。無駄だ、我らの銃弾は避けようがない。溺れるがいい。我らは最後に勝利する。私も追いすぎ。そして生きよ、我らよ。たとえ苦しみの宮底にいようとも、この雪村必ずや這い上がってみせようぞ。もしこの歩みが止まる時があるならば、どうか叱ってくだされ、親方様。